チューナーは筑波のタイムにこだわるのか。それはこのサーキットが低中高速のコーナーがあり、チューニングカーの実力を試すには最適とされていることと、マシンのポテンシャルを判断する物差し的な場所である。ドライバー、チューニングカーを乗らしたら世界一速いと自ら断言するターザン山田ことラーマン君、口は災いのドライバー。一人だって言ってんだけど、ちょっと早すぎるのね、やっぱりこう、それがやっぱりね、チューナーとしたらやっぱりこう目標タイムっていうのあるけど、それよりやっぱり早く出すぎちゃうんで、僕はもう全ての人にね、すごいこう優しくってね、こう人がよくって、みんなの、ね、人気者っていうか誰にも好かれてるんでね、やっぱり車っていうのはやっぱりこうトラクションをうまくかけて、でも流れるけど、もうこんな男ですが速いんです。筑波は この車はですね、レーシングカーじゃないですけど、タイムアタックを狙ったことと、あとサンデーレース用のですね、楽しみながら乗るというようなことを趣旨に、考えております。順号と S1 号シルビア、このマシンは FR 最速を目指して開発された。ターゲットタイムはズバリ筑波59秒台。 GT 選手権で鍛えられたそのエンジン、ブロック以外は全て純オリジナル。タービンは06をチョイス。筑波最速を目指し、セットアップにより中速のトルクも太くなっている。車内はより N1 車両に近く、ミッションはホリンジャー C ケンシャル6速、ホイール、タイヤともにアドバン。純はボンネ、ニュージー、ドラッグ、どんなステージでも最速を目指すその姿勢に抜かりはない。純ならではというのは、全てを自社でやることを意味し、妥協は許されない。レーシングドライバーらしくないこの走り、この男、レーサーとしては完成してないにしても、走り屋としては完成し群を抜いている。入ったね、入った入った、とりあえず入りましたね、よかった。